月に買ってよかったもの。サクです。本日は2022年5月に買ってよかったものサクッとご紹介していきますので、どうか最後まで見て1つ目はね、ヨセミテストラップ、スマートフォンとかミニマルウォレットとかのストラップになります。これがね、ヨセミテストラップっていうものとアウトドアブランドマムートのコラボレーションものになります。クライミングロープを使われているそうなので、とにかく今頑丈なスマホストラップになっています。使い方はほんと簡単で、まあこうやってねかけるだけですよね。こうやって斜めにかけたりとか、まあ、こう首にぶら下げるだけ。先端がねフックになってるんで、スマートフォンにですねこういった専用のヨセミテストラップを買うと、こうやって付属してくるくっつけるパーツがあるんで、こうやって引っ掛けることによってで、ポッケに入れずにこうやってぶら下げて使うことができるわけでございます。ポッケに挟まるのがすごい嫌だから、ぶら下げられるのはすごく楽で、パッて取り出すホームの改札も通れるし、 QR コード決済とかもこのままピッてやることもできるし、自分なんかアウトドアが好きなんで、まあ、そういったアウトドアのシーズンとかでね、まあ、すぐに動画とか写真とか取り出したりとか、スマホとかで連絡取ったりとかすることもできるし、楽なんですよね。あとアトピー持ちだからね、ポッケに入れてるとこの接地面がちょっと蒸れてかぶれる感じみたいになって、結局アトピーがひどくなっちゃったりするっていうケースも昔あったんで、まあ、そういったのも避けるためにもです、特にこの夏場なんか、そしてアウトドアシーズンなんか、このヨセミテストラップっていうのはおすすめできるんじゃないかなと思います。次行きましょう。次がね、これですね。ダルトンの貯金箱です。グラスブロックバンク。これは完全に見た目で買ったっていうのもあるし、小銭貯金毎年やってるんだけれども、それの際にずっと使ってたのが、10万円が貯まる貯金箱ってあるじゃないですか。あれのね、蓋、缶を開けた状態のものをね、ひたすら長く使っていたんですね。今回テレビ台とかもね、買い替えたんですけれども、まあそれを機にですね、テレビ台の横にいつも置いていた貯金箱を、まあちょっとね、傷つけちゃう可能性もあるんで、耐えてみました。で、これはね、もう10万円どころか20万ぐらい下手で貯まるのかな。それぐらい大きいし、クラシックな見た目っていうのが、まあちょっと男心をくすぐられるじゃないの。ということで買いました。蓋取れるんですよね。まあ、再利用もできるっていうところから、ね、これ買いました。ただガラスなだけにむちゃくちゃ重い。次。次はこれ。まあ、すでに動画にしてますけど、デュオメンの化粧水とクレンジングバーム。デュオメンザウォッシュバームですね。このクレンジングバームの方は。はい。結構もう使ってます。これが化粧水ですね。デュオメンザオールインワンローション。まあ、オールインワンローションですね。これ1本で足りますよって言われてるようなやつですね。で、まあ、今までずっとデュオの黒クレンジングバームを使ってて、で、それをダブル洗顔として使っていたんで、ちょっと待って、鼻水が出そうです。まあ、デュオの黒をずっと使っていたんだけれども、まあ、今回でデュオメンっていうそのデュオからで男性専用のラインが登場したので、まあ思い切ってこれ買ってみました。これね、それぞれのレビュー動画あるんで、詳しくはそっちを見ていただければと思うんだけど、結論から言うとすごく良くて、まあ非常に重宝しております。次行きましょう。次がこちらですね。ニトリで買いましたノーズケア電動の鼻毛切りと、こちらフェイスシェーバー顔のおけっけを剃る電動のものですね。この2つ買いました。まあすごい人気だそうで、まずこれノーズケアなんだけど、まあ蓋開けるとこんな感じなんですよね。はい、もうこうなんか丸いものになっていて、で、この中にね、歯が入っていて、これ単41本で、まあ、動くことができて、スイッチ入れるともうこんな感じ。鼻に突っ込むだけです。500円で買えちゃうっていう超お手頃な感じでね、見た目もなんかシンプルでいいし、っていうところで買っちゃいました。これも同じく500円フェイスシェーバーなんですけれども、まあ開けるとこういう感じ。まあこれもね、まあどこにも、あるようなものなんですけれども、歯がね、これ長い方と短い方がありまして、まあ、長い方はこうやって顔のね、ほっぺの毛とか、まああと自分の場合ちょっとヒゲ生えてるんで、このヒゲをね、ちょっと無駄な部分とか剃ったりとか、この短い方はちょっとこう眉毛を整えるためとかにね、使ったりします。こっちのね、フェイスシェーバーなんだけど、これはなんか付属でこういうコームがついてきて、こっちが1ミリ、こっちが3ミリらしいんで、まあこれね、眉毛とかを整える際にカチッてくっつけて、こうバーってこう毛に逆らうようにやることによって、まあ眉毛を均一にすることができるということです。自分はね、学生時代全然モテなくて、まあ、眉毛めちゃくちゃ生えないんですよね。ほんと眉毛なかったような男なんですけれども、まあ、眉毛をね、なんかね、こう、お芝居とかやってるうちにね、こう眉毛を描くような習慣がついて、眉毛を描いてからなんか知んないけどね、ちょっとモテ始めたんですよね。はい。なのでね、その自分にとってこの眉毛っていうのは重要なポイントだなと思っていて、まあ、今日もね、描いているんですけれども、非常にね、眉毛一つでね、男って随分と、まあ女性もそうだけどガラッて変わるんでね、眉毛のケアとかそういったところ、お顔のケア大事だと思います。次はこちら、魔法両面テープでございます。アクリル酸っていうものを使っている両面テープなんですけれども、めちゃくちゃ便利。これマジで便利ですね。とにかくね、強力なんですよ。で、強力なんだけれども剥がしやすい。で、水につけると再利用できる。また鼻水出てきたね。水につけるとね、これ再利用もできたりするものなんですけど、まあ見た目ね、こんな感じ。貼ったらね、なんか普通の両面テープも一緒についてきました。これまあいつまでついてるかわかんないですけど、実際のこの魔法の両面テープはこれですね。
はい、こういった透明のちょっと厚みがあるんだけれども、こういった透明の両面テープになります、はい、でちょっともう触ったけど、ほらもうこの粘着力わかる、すごいよね。でこれなんかは本当何に使うかっていうと、 DIY で作ったデスクがあって、作業デスクの後ろにですね、こういったテーブルみたいな天板の裏側にこれ貼り付けて、でそこにですね延長コードというかそれを貼っています。あとは例えばこういう細かな機材とかテレビとかそういったものの裏側にこれちょっと付けることによって、まあ、ちょっとね地震とか強い時が起きた時にこう倒れるのを防ぐような、耐震用とかのテープ代わりとしても使っています。でこれ実際にこの魔法テープっていうこのね作ってるネクストアップっていう会社、これ万能型のテープなんですけれども、ちゃんとその耐震用のテープっていうのも作ってまして、そっちはもっと強力です、はい、それなんかはだからでっかいね冷蔵庫とか家具家電とかにつけた方がいいかなと思います。で実際に自分もね、あのラックとか寝室のラックとかにつけております。次はこちらですね、タワーのテーブル下の収納ラック、まあ、要するにデスクの下にですね、こういったデスクとかこういったテーブルの下にですね引き出しをつけるようなものになります、まあ、シンプルですごくいいんですよね。次がですね、まあ、エコードット第4世代のスマートスピーカーになります。これ Amazon のアレクサ対応のやつですね。これもともとリビングに1個持ってるんですよ、黒いので、今回は寝室、まあ、寝室基本的に白を基調としたインテリアになってるんで白いアレクサを用意しました。スマホのアレクサアプリでその寝室のライトアレクサ対応なんで、スマホでリモコン代わりにやってたんですけど、それすらめんどくさくなってきたんで、アレクサお休みっていうともう勝手に電気が消えるような仕組みにしております。寝室兼作業部屋になってるんで、まあそういった仕事とか作業するときとかにあの BGM を流すとかラジオを流すとかっていうところで使ったりとか、寝るときにね自然の音、まあ川の音とか鳥の鳴き声とかそういったのをなんかね微妙に流しながら寝るのが日課になっているので、そういった役割をするためにもそれを買いました。まあ、このエコードって何個あってもねいいぐらいですよ本当。次はこちら、伸縮型の排気口カバーですね。グリルの排気口の上につける排気口カバーっていうものになりまして、このステンレスのデザインがすごく気に入って買いました。物を置けたり、調味料とか置けたりするんで、キッチン周りの収納スペースが増えたっていう点で、非常に良かったかなと思います。次こちら、アーネストのオイルポットミニ 600mm ステンレスですね。オイルポットは何に使うかっていうと、鉄のフライパンを主に使ってるんで、鉄のフライパンを毎回使うたびに、ね、調理する前に油を多めに入れて、でオイルポットにその温めた油を、まあ、戻して、そっから調理し始めると、まあ、鉄のフライパンがよりね馴染みやすく使いやすくなるっていうんで、そのために買いました。非常に便利でございます。で最後にこれですね、アンカーの結束バンド式ケーブルホルダーですね。新しいものがあって、新しいのは、まあ、シリコンみたいな形のデザインになってて、それでマグネット式になっているケーブルホルダーなんですよね。ただその場合だとちょっとねケーブルの太さによって取り付けられない場合とかがありそうだったので、まあ、その1個前の世代、このマジックテープみたいな感じでくっつける結束バンド式のケーブルホルダーを買いました。これまあ便利ですね。この通りのデスク周りのね配線周りとかっていう配線コード周りっていうのをこうすっきりすることができますし、使いたい時にねこうやって充電して、使わない時はここに戻すっていうような形になるので、非常にね見た目もすっきりするし、なんかこう使い勝手も作業をするにもねテーブルの上がすっきりするので非常におすすめかなと思います。はい、ということで今回はですね2022年5月に買ってよかったものをご紹介しました。多分ねさっきご紹介したねあのリトリは鼻毛で、ね、鼻毛切りすぎたからめちゃくちゃ今日鼻水出て、あのちょっとお見苦しいかと思いますけどね、あの今後ともよろしくお願いします。もしよかったらですねチャンネル登録とかいいねよろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。さよなら。ああ